もともと横浜に戻るって決めた時から必ず東京に戻ろうってやっぱ思ってたんですけど、やっぱり3代目として戻るとなんか場所があっていいよねとか散々前僕も言われてきた、そんな甘いもんじゃないからだったらじゃあそこでしっかりやってこっちから悔しくて向こうのお店はお父様だ家のお店なんですね。そうなんですよね。うちの祖父の時から中条さんとかもそうなんですけど、苦労は知ってるじゃないですか。そんな親がスムーズにこう成功してるお店じゃなかったから、そういう中でやっぱやるってやっぱ大変なんですけど、でもまあ傍から見たらまあいいよねって今言われるから、まあ、なんかそのまま黙ってそこでやるのもすごいやっぱ嫌だ、いつかこっち帰ってくると思う。ど真ん中に帰ってきました。広は見に来たところがたまたま広で、この通りとこの商店街の雰囲気が気に入った。で、この商店見たときに僕が思ってるような作れるな。昼間とかいいんですよ、なんかちょっとこう静かな感じが。なので屋号を変えたのも、もう一回ゼロからって気持ちが出たので、だから結局屋号持ってきちゃうとずっとそのまま僕3代目から抜けられないんで、でもあれですよね、本当それこそ星山さんとかもね、なんかいい意味でなんかこうランジさんっぽくなってうまい。タップ超うまい。新潟県の麒麟山。麒麟山みたいな。三上さん、そういえば、先週ぐらい、なんか富所2、3回行ってましたよ。たま行き過ぎじゃないですか。たけるさんとのやつが急に決まったの。富所6席じゃないですか。うわ、綺麗。上に乗ってるのが新玉ねぎのおろし。こちら。さよりと芽ネギ。溶けますね、これ。日本でもトップの仕入れみたいで、これ使ったら他で使えないです。正直僕もなんかその高いメニューとかも置いてはあるんですけど、清水さんとよく話すんですけど、やっぱお寿司でそんなに高いワインをこう出すのねっていう。だからなんかどうしてもっていう人たちの人がそのメニューが出すんですけど、
普通の時にそういうのはなんかいやらしいからね。あくまで寿司が主役だよ。そうですね。それはスーさんでいつも練習して握りでちゃんとお金取りたいっていう思いがあるからね。でも岩もずくですね。温かいお出汁で炊いております。美味しいです。前とあげるともう皆さん予約するんですね。前ね。あとすごい。美味しいワイン飲むときは異色バスでなんかちょこっと頼んでやっぱうまい寿司はうまいですね。前の寿司がしっかり食える安心感。そうなんですよ。金目か。決めです。僕珍しい皮を下に。皮をもう一緒食べてもらいたいんですけど、皮を上にすると皮取れちゃうんですよ。甘くて美味しいですね。米酢の酸味ですか。米酢の酸味結構バキバキですね。なんか前よりなんかそんなことないですか。立ってます。なんこれでかあんまり変わってはないんですけど、お米が変わる、お米自体が変わってないとお米の炊き方が大事か。そうなんです。ちょっとキリッとしてますね。でも身が甘いから調和しますね。女性も最近やっぱまろやかなとこ多いですよ。多いです。なんか酸抜けてんやねみたいな。ネタのね甘みとコントラストがそうですね。そうですね。そして超うまいです。これうまい。これがいいですね。シャリとバッチリですね。これ。This is 寿司です。食べ方めちゃめちゃ美味しいです。これ。お寿司にます。もうスモークはもうちょっと何回も死ぬんです全部同じ味になっちゃうから、全然やるね。これ漬けです。そうです。軽くちょっと筋目にして、その方がちょっと甘くて死ぬんですよ。筋ごと出したかったんですけど、邪魔なんでどうしても口に当たっちゃうから、井出さんにはその筋を食べてもらいたいって言われたんですけど。寝かせたら柔らかくならないかなって、多分あれならないんじゃないかな。筋ある方と美味しい。筋あるタップします。多分本当に僕言ってるの間違ってないと思う。ちょっとそれ食べてみたいですね。そうしましょうか。筋ありと筋なしの食べ比べ。今だかつてやったことない食べ比べる。どこが筋になるんですか。これです。これ白いところ全部筋。実際これは透明じゃないですか。透明っていうのはいいんですよ。ちょっと透き通ってる感じっていうのは、これ硬いともっと真っ白なんで、ものいいんですけど。ですよね。あえて筋気を。だってもう切ってる時はドロンドロンドンって感じなんか。ますよね。ドゥルンドゥルン。井出さんごめんなさい。これ入江さんのネタキャンじゃないですか、これただ。筋のマグロ。筋マグロ。これが筋マグロきた。これいいですね。まあ、そっか。これはこれでまた。確かになんかこういう話を聞かなかった
出たら比べたら全然でもこのくらいの数字出すとこありますよね。全然。口どけと食感みたいなところまで追求するからそうですね。あと物は言いようで噛んでください。うまくなりますからみたいな。それでそういう楽しみ方そうですそうです。ずっと噛んでない。そうやって言ってもらえたら皆さんがそうじゃない人たちもいっぱいいるから気が抜けないんですよ。そうですか。井出さんのネガキャンにならなくてよかったですね。なんか岡田君のやつ上げててそう食いたかったんですそうこれあんま数もないから、ね。この前新子来たんでせっかくだから煮て焼いて今出す時に蒸してる全部でも香ばしさを出したいから焼かないと香ばしさ出ないんですよ、とかで焼いてその出した今度ふんわり感が出るんで最後蒸してすっごい手間暇かかってますよ。手焼いて蒸す。3段階。全部やってる。全部やった。あんま数来ないからいいですけどそれをやると多分お仕事になるんです。このシャリいいっすね。お前じゃなかったら出してねえんだよ。だから出してんだろ。ちょっと食べてみたいです。逆に洗脳されてるんで。なんか珍しいですね。今時こういうパキッとしたシャリ。なんか皆さんそう言うんですけどねでも僕たち中国系の人間たちからするとずっとこれでやってきたからいやないっすよ最近全然こういうシャリ。なんか一回でも皆さんでも結構酢飯買えるお店あるじゃないですか逆にすごいなと思ってそこね基本変えたら上も変えなきゃいけないめちゃくちゃなんじゃないのかなシャリってもそうですけど、米の種類もそうだし、水の種類もそうだし、なんか選択肢ありすぎですよね。なんかみんなそれぞれ考えがあるからなんか美味しすぎるお酢は魚を僕は消す気がしてバランスかなとシャリだけで食べるわけじゃないですか。そうなんですよね。なんかこれ僕のうちの寿司ね、これだけで食べたら全然食べようと思わないです。でもそれは言い過ぎでしょ。むせちゃう。見せたんですよ一回。検査の前にちょっと食べなきゃって80円やばいっつって裏でちょっと丼にしたらむせたんですよ。それ丼だからですよ。丼で食うもんじゃないですよ。奥さん卵もちゃんと出る。嘘つけうない。いや別にあれでもういいかなとも思ったんですけどなんかねこんだけ食べてる人たちが集まることもないですめんどくさい客ですよね。嫌な客。嫌ですよね。だってこの8人が普通に1年間に寿司屋の回数多分500回以上あります。嫌だよ。嫌だよそんな。でもやっぱコースには出した方がいいんですけど、いやわかんない出ないと怒るんですかね、お客さん。どうなんでしょう。かかるんじゃないですかあそこから嘘。あの値段でウニが出なかった。あそこに切ってるとか。If only I could finish something, run straight through to the end, close a chapter dignified. Damn girl, you did it again. But will it ever be enough when I'm bent on trying to keep it tough? Will I ever settle down, happy with the here and now?
trying to keep myself real tough. Will I ever settle down? Steady even when it gets loud. When will it ever be enough? Ever be enough? Ever be enough? When will it ever be enough? Ever be enough? Ever be enough? If only I could find a way to put an angel on your shoulder, tell you true things every day.